こんにちは、みなさん、そルミアです。今日は日本に避難したから、私は強く引き起こした6つの出来事についてお話しします。これらの経験は、私の心と体に大きな影響を与えた瞬間で、みんなにシェアしたいと思います。特に、これら 話すことは今でも心に残っている経験です。では、多分私のチャンネルを登録している人たちはこれをよく知っているけど、あもう一回お話したいと思います。私は去年の1月に日本に参りました。その前に私はずっとウクライナに住んでいました。だから、 戦争が始まったから日本に飛行士し,したまでずっとキーフに住んでいました。だから日本に来たばかりの時いろいろな怖い出来事が起きました。じゃあ今から始めましょう。 日本に来て最初の夜、私はホテルで眠っていました。ところが突然、救急車のサイレンが乗り響いたのです。にくいえっと、音が大きすぎて、私は一瞬でベッドから 飛び起きましたあ。一体何が起こったのかと混乱しながら心の中で誰かがあ攻撃しているのではないかと思ってしまいました。えっと、避難しなければならないのではないかと考え、どうすればいいのかわからずに行ったんです。 それから、あと、窓から赤い光が見えたとき、ああ、これは救急車だと <laughs> 気づきました。あの、その時私は、えっと、少し落ち着きましたが、それでも、心臓はまだ えー、バクバクしていって、しばらく眠れませんでした。実はそのような大きい音に直れていないかったので、なおさら驚きました。次は工事現場の音についてです。日本に住んでいると、至るところで工事が行われていますが、 その音が私にとっては非常に辛いものでした。特に機上現場の時刻を取りかかると体が、えっと、もう意識に震えるはじめ手が震えることもありました。えっと、体が震えるのは必ずしも 恐怖のせいではありませんが、あやはり頭の中では戦争の音とあ重なってしまうのです。これは安全な場所だと分かったながらも、えっと、音が大きくなるとどうしても戦争の記憶が蘇ってしまい、心が 不安定になるのです3つ目の経験は地震警報のサイレンですこれは私が日本に来てから数ヶ月後に始めた経験でしたものです朝の5時か6時頃私はまだ寝ていたのですが 突然電話から大きいサイレンが乗り響きしまった。その音で私は驚いて目が覚ました何が起こったのか了解するまで少し時間がかかりました。その時頭の中でこれはまだ誰かが攻撃しているのか 僕撃が始まったのかといった害が次々と浮かんできました。そうこうしているうちに地震が起こったことに気づきましたが、私にとって最も怖かったのは地震そのものではなく、 そのサイレンの音でした。あの警報はまるで戦争時に切った警報にそっくりで心が一瞬にしてその恐怖に戻ってしまったのです。次は台ンの時に経験した私の初めてのパニック発作についてお話しします。 これは今でも私の中で最も強烈な経験の一つです。うちにいる時窓やドアは全て閉めていったので音は遠くから聞こえていましたがそれでも雷の音が私を不安に させましたそのまま合格学校に行くために外に出るときどうなるのか少し心配していましたがあそこまでひどくなるとは思っていませんでした外に出てすぐに最初の雷鳴が鳴り響いた瞬間私は そのバーでひをついてしまいました涙が止まらず全身が震えて傘を持つ手も震えてしまいましたあの時はまるで心が止まってしまったような感覚でした頭の中で はウクライナでの戦争の初日がフレッシュバックし BM21 グラート攻撃の恐怖がよみがえってきました。あまりに強烈な感覚で何も考えられず。 たただ、そののに行ったのです。30分以上かけてなんとか駅にたどり着きましたが学校に着くまでには非常に長い時間がかかりました花見の祭りは私が昔からアニメで見っていた日本文化の少々でした。 から実際に行っっっててみたいいととずっと思っていましたしかし私が実際に花火の祭りに行った時それは非常に辛い体験でしたえっとなぜ <laughs> 花火の音は戦争中の爆発音を思い出せるものだったからです。 オクライナの友達から前にベッドホ本をして音楽を聴きながら見ると少し楽しいになるよとアドバイスをもらい実際に試してみましたがそれでもあの光景を直視するのは難しかったです特に一本の花火は ハッリダンのように見えてしまい空から火が降ってくるような感覚が過去の恐ろしい記憶を呼び覚ましました。 最後にロシア語についてお話ししたいと思います。日本に来てからロシア語を聞くことが私にとって非常に辛いものでした。もし誰かがロシア語で話しているのを耳にすると無意識に涙がこばれ、心が 締め付けられるような感覚がありました特に学校にある成人の生徒もいて最初の数ヶ月間私は教員の時に教室を出られずずっとヘッドフォンをつけていましたあ、それから他の留学生と 話すをすることで気を向け合わせようとしましたがロシア語の音を聞くだけで涙を抑えることができなかったのです <laughs> そうです、とても大変大変な感じだと思います では今日は私をトリーカーした持つの出来事をシェアしました。これらの経験は今でも私の中に深く残くっていますが少しずつそれを乗り越えようとしています。これからも自分のペースで前に進みたいと思います。もしこの動画が気 言ったら、ぜひ、いいねとチャンネルを登録をお願いします。そして、私がこのチャンネルで新しいコーナーを始めたいと思います。多分、それはウクライナ語と日本語を比較しながら、簡単なウクライナ語の フレーズを教えるツリツです。皆さん、この期間に興味にありますかコメント欄で教えてくださいね。では、今日は見てくれた。ありがとうございました。では、またねー。